这位是第二部，我们觉得他已经死了冰崎，然后他没有死。哎，奇怪，这里的客人怎么这么多？どうしたんだ、ハルカ。よ、久しぶりだな。お前、浜崎。すまねえな、迷惑かけちまって。あの子は？ああ、はるかか。あいつはあんたのことが嫌いなんだろう。なるほどな。まあ、無理もねえ。ところで浜崎、お前脱獄してきたのか。どうして脱獄なんかしたんだ。そんなことをしてもまた罪を重くするだけだ。そうだろう。何日か前、西島という男がここを訪れた。その時お前の名前を口にしていたんだが。その話本当か。ああ、そうか、西島のやつちゃんと生き延びていたのか。そうか、やはり知り合いなのか。ああ、それで西島はどうした。ちゃんとカムロ町には行けたのか。ああ、向かった。その後無事にたどり着いたかまではわからないがな。そうか、そうか。お前、あの西島って男とはどういう関係なんだ。兄弟だ。やつは俺の兄弟分だ。兄弟。キル、あんたにどうしても頼みがある。何してるんだお前。俺は兄弟を男にしてやりて。だから頼む。俺の最初で最後の頼み聞いてくれ。ああ、但现在柴田死了，所以我们现在 要复仇的对象应该就变成是葛城了嘛。
可是冰崎跟亚岛他们突然变兄弟，这个有点太牵强了。你们才认识几天而已，虽然有牵连到生死啊，患难见真情啊，但我觉得太快了，没什么道理。好啊，互打互打。逃狱的时候呢，他无时无刻都非常相信我，尽管我是这种人。他被 touch 到了，他一直在渴望一个人可以打从心底相信他。我的人生就是一连串的背叛与被背叛。这辈子愿意相信我的人，同时先生，只有你和那个亚岛了。啊！呼靠背，呼呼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 呼！我想和护岛以兄弟的身份一起东山再起，所以拜托了，请你帮我吧。我知道你的用意了，但我还有个问题啊，你为什么要拜托我啊？啊，那是因为，因为东城会太垃圾了。脱獄した後、サツとの取引に使おうとしていた物だ。沖縄第二刑務所なんて限りなく非合法に近い施設が生まれた経緯と、その資金面での金の流れが書かれている。これは。そうだ。今から5年前。あんたも関係したあの登場会の消えた100億事件、実はあの事件で動いていたあの金も沖縄第二刑務所設立の裏資金となるはずの金だったんだ。どういうことなんだ。蛇华从多年开始就和警视厅的某个干部交易，利用海外的金融机构洗钱。警察试图将手里的黑钱洗白。为了建造某个警视厅干部的理想世界。警察打算建造一个聚集黑道受刑人的设施，并且在那个设施里面和犯罪交易，哦，去套他情报。你想要自由吗？你想要在监狱里面过很好吗？那你就跟我说一点好处之类的。为了刻意操作犯罪，也就是说，故意让受刑人犯罪，再由他们逮捕。而且监狱里面也变成一个蛮好的地方，可以来躲。神功想要利用东城会洗白的那100亿，其实私底下还会再流入警察手中。当初我是想从监狱长手中抢到警察黑钱的证据，和这些证据跟警察做交易的，是为了保证我逃狱后的安全。但没有想到上面写着更令人惊讶的事实。就算想以这些资料和警察交易，有可能会反过来被处理掉。然后你就来找我了，你就来找一个金盆洗手的人。童生，不要接，不要接，童生。哦，开玩笑的，童生要接啊，不然我们就没游戏玩了。
喂，童生，你说些什么啊？为什么要让我看那份文件？我想你代替我去神室庭，告诉我兄弟护岛25年前那起事件的真相。俺らがいなくなっちまった登場会で、今とんでもねえことが起こってるんだ。俺はな、キリュウ。あんたにもう一度あの町の頂点に立ってもらいてんだよ。そうじゃなきゃ、俺たちが命かけてきた登場会がなくなっちまうんだ。如果是跟东城会和大武扯上关系，那童生应该会选择帮忙。大叔，我回来了。他们是去那个毕业旅行，真好，真青春呐、啊。不好意思，校外宿营不是毕业旅行，拍谁？ねえねえおじさん、あの人は？天崎さんだ。哦，他是逃狱犯呐、啊。哎、欸，打声招呼。ダメ、近寄らないで。はるか、姉ちゃん。この子たちに近づかないで。はるか、おじさんは黙ってて。私はね、この人のこと許したわけじゃないの。おじさんは忘れたの？この浜崎って人は1年前おじさんのこと刺したんだよ。私、それ目の前で見てたんだよ。そうだよな。俺は悪党だもんな。浜崎。悪かったな、遥ちゃんよ。その子たちに近づこうとして。冰淇哭哭。もういいだ。よくない。いいわけないじゃない。おじさんは本当に浜崎って人のこと信用してるの？ああ。してるよ。もういい。もう私、おじさんがどうなっても知らないから。好、哦，现在维修是不是？哎，啊啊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 啊！今晚吃狗肉。啊，现在我们要去找小瑶，对不对？哎，有心事都在海边，老梗。大叔，你又要去东京了吧？嗯，大概吧。大叔，你好奇怪，为什么？为什么你能相信那个人呢？反正都是因为东城会啊。现在小瑶几岁？14岁。大叔，我还是好害怕啊！我也怕，但我怕的是六代。只要看到那个叫冰淇的人，我就会想起1年前的光景。
但只有这一次让我很不安。总觉得要是大叔去了东京，就再也回不来了。大叔或许想知道五年前的那起事件的情况，但对我来说那根本就不重要。对啊，干编剧，为什么你要搞他们啊？怎么背后的真相还有在隐藏，超烦。安心しな。キリュウは東京へは行かない。それに俺も今すぐここを出ていくよ。天崎。もう決めたんだ。俺は佐江島に真実が伝わりゃそれでいい。それは他の誰かに頼むでしょう。だから桐生さんよ、あのファイルのことは忘れてくれ。あんたにはここでの新しい生活があるんだろう。でもそれじゃお前が。心配すんな。俺は結構しぶとい。獄中で佐江島の帰りをゆっくり待つとするよ。浜崎。虽然监狱里面比较安全啦，但是我记得那座监狱里面，那个刑警讲错了，狱警可能会把人打死欸，而且典狱长的东西被偷走了，我觉得冰淇要死了。警察，我抓一个逃狱犯欸，好爽哦！给我钱，让我氪金。耶、yeah, ，晚餐来了，我要钱。哦，刚好遇到莉莉了。好，在你们面前的就是逃狱犯，欸，但是因为那栋监狱比较隐秘啦，所以可能他逃狱的消息还没有公布给一般警察。枪手在哪？听我说。这是二代女警吗？哦，你都没看剧情。那，我以上調べても同じです。とにかくもうお引き取りください。ちょっと待ってください。あんたもしかして西島大河の知り合いか？タイガは私の兄です。ちょっと警察署の前では都合が悪いな。もしよければ少しお話を聞かせてもらえませんか。もしかして兄のことで何かご存知なんですか。ああ、場合によっちゃあんたの力になれるかもしれん。とにかく人目のつかない場所に行こう。お付き合いいただけますか。はい。
嘿嘿，小姐，接下来这边就是你的家了。没有，这里是我也不知道。一年前我卷进某起骚动里面，当时敌对的组织，三代的时候，这里很隐秘啊，看起来是哦。你是大河的妹妹没错吧？我是镜子，别称莉莉。大河是我的亲哥哥，我和哥哥已经分隔了二十五年，所以如果25年前我是16岁的话，我现在已经41岁了，但是我还是长得像20岁。哥哥因为模拟事件呢进了监狱，但是不管我向监狱申请多少次的会面，都没有得到许可。在几天前呢，我得知到哥哥移监了。听到这个情报，我马上从神事町到了冲绳，想要见他最后一面。逃狱的消息没有对外公布啊，所以他不会知道，没错。是真的，因为我待过那边。那里虽然叫监狱，但不是国家设施，是民营监狱的这种的特殊建筑。16+25，应该16吧？如果那时候他20岁的话，那现在应该45岁了，太扯了。逃狱隔天，你哥哥出现在我面前，他说无论如何都要去神事町，希望我借钱给他。很遗憾，你刚好跟他错过了。どういうことだ、こりゃ。どうした？変な連中が大量にビルに入ってきやがった。刺すかもしれん。どうする、キリュウ。今警察に捕まったら説明するのに時間がかかる。とりあえずここを出よう。はい。似合わなかったか。警察じゃない。誰なんだこいつらは。因为冰淇手上有他们要的资料。あの男。冰淇，你可以去自首了哈。探したぜ浜崎。まさか生きていたとはな。就是那个女人吗？想见护岛，冲进警察署的那个人。这些人是，哦，那些是狱警，他们不是普通的狱警，而是什么都干得出来的疯子。拜托你，我打算现在回监狱，但这件事情和他们两个无关，可以放过他们吗？但我不能放过这个女人，欸，为什么呢？我们接到所长的命令，他只是无论如何都要逮住护岛大河的妹妹。哦，因为他想要让逃狱犯自己回来，所以把他妹妹抓住的话。那个大河就会自己回来了。就跟你说，想要打倒童生，你就把小瑶抓起来就好了。这个所长还比较聪明。为城蹲苦牢，苦窑将近10年，
看得出来你们不是单单预警而已。好，经过这么久的时间，终于能玩到童声了，我的天！应该，他连教学都不教嘞，是怎样？他怪怪的。这个人蛮强的。你好，我先喝拿个水。呀，这次是不是有点强？叫的打虎，我先学几招钢管舞的精髓。我看有没有，哎呦，有打虎哦！打虎只要学会硬汉就好了。哇 ，level 10就有打虎可以用了。为什么？他只要一格，而且已经学会了。连加闪气掌找到弱点了，你知道要现捞海胆。兄弟，走了走了，是不是还有人啊？哦，我记得还要下去一楼，然后把底下的人全干掉。哇，童声一开始的章节就玩定自己。热血格又多一条，靠！他拿手枪，那你们，那你应该要站第一个啊。
哎，太好了！哦，初制的手枪，子弹无限，对吗？游戏就是要这样子。哎，怎么子弹无限？屁！怎么又有差？有耐久度。我要用老梗了，不要恨我。开始抄作业了。泽鸭晚安。泽鸭，我们四天之后可以代抽茉莉哦。茉莉天秤座可以用到一次，真的要五星。若你没有，你将陷入极大的劣势。开始要放假消息，好爽啊！你还中那个福盛情，中三千有常识。童生好帅！お前たちは先に行け。後の処理は俺がやる。だからあんたは一刻も早く西島のところへ。浜崎さん。お前。どういうわけかわからんが、安子さん、あんたも命を狙われているようだ。各位，反派绝对不能洗白，在那个瞬间他会死。分かってる。俺も一緒に神室町に行く。すまねえな。あの子供たちを裏切るようなことをさせちまって。俺はお前に頼まれてするわけじゃない。神室町に行くのは俺の意思だ。早く行け。こっちのことは心配するな。行こう、安子さん。はい。浜崎さん、ありがとうございました。兄に。我还是没办法接受他四十几岁。あなたのような親友がいたこと、誇らしく思います。やめてくれ、そういうの。兄には必ずあなたのこと伝えます。你当初，我当初猜莉莉是镜子的女儿哎。行こう。因为毕竟过了二十五年。我晕。哎，毕竟他被枪打到了。俺も山になっちまったみたいだな。什么时候吗？没有，他本来就有伤口裂开了。可是你根本就没有运动啊！你根本就没有动啊！你只走路欸，你走路你会流血。刚架是我打的，人是我杀的。突然就大姨妈来了，怎样？